さて今日の試合立ち上がり1回の表マウンド上は戸郷、ツーアウト三塁から4番の村上、2試合連続の第4号ツーランホームラン、ヤクルト先制です。その裏ツーアウトマウンド上は古巣相手の田口、坂本ショートゴロ、ランナー出すも無失点です。3回の裏ツーアウトランナー二塁一塁、マウンド上田口、バッターボックスはこれからウィーラー、ショートゴロ、得点はなりません。さて4回の表ノーアウトランナー二塁一塁、戸郷の前にこれサードに投げます。リクエストの判定は変わりません。4回の表ツーアウトランナー満塁、戸郷はしっかりと抑えます。4回の裏マウンド上は田口、ランナー出しますが岡本、そして丸、中島を3者連続三振、ランナー出してもそのピンチを断ち切ります。6回の表ランナー一塁、大城のファインプレー、まさにガッツあふれるプレーです。6回の裏ワンアウトランナー二塁一塁、マウンド上田口対岡本、さあジャイアンツのチャンスですがダブルプレー、チャンスも巨人の得点になりません。グラブをポーンと叩いた田口です。そして7回もワンアウトランナー二塁一塁、またもランナーを出しますジャイアンツ、バッターは廣岡、ここもセカンドファーストのゲッツー、田口はここもダブルプレーで切り抜けます。さあ8回、ここは塩見を見逃しの三振、そして今度は太田をサードファウルフライ、戸郷を8回に失点の投稿を見せました。8回の裏ワンアウトランナーなしからマウンド上はセットアッパー清水、リーダー左中間を破るツーベースヒット、そしてキャプテン坂本、8回の裏ワンアウトランナー二塁、右中間を破るタイムリーツーベース、巨人が1点を返します。さあ8回の裏今度は岡本だったんですが、ここは清水の意地、空振り三振同点ならず。そして8回の裏ツーアウトランナー二塁、9回の裏ここはランナー一塁、代打若林、同点になって田口の勝ちが消えました。結果引き分けで試合は終了しています。最後は吉川がレフトフライに倒れました。試合終了でございます。ご覧いただきましたように